エアコンの商談成立、その翌日。なんでそんな高いところから買うんだ。もっと安いところがあるだろう。ちょっと待ちなさい。日頃の電気屋さんの献身ぶりを知らないのか。シーズン前の点検、フィルター清掃、使い方の説明。恐れ入ります。今度だけは。注文の多い町の電気屋さん。